い、押せよおめえら、まだ着かねえのかよ。こっち何分待ってると思ってんだよ。ごめんごめん、なんか電車がめっちゃ遅れてさ、全然来ないんだよね。本当かよ。おい、なんか電車が遅延してて遅れるとか言ってるぞこいつら。本当はただ寝坊したせいで遅れてんだろお前ら。いや違うって、なんかスワッグのライブがあってさ、めっちゃ電車混んでて、みんな知ってるっしょ。もうスワッグ知ってる、かわいいよね。え、スワッグ俺めっちゃ好きなんだよね、ライブ行きたかったな。え、誰それ知らないよ。今のときめくスワッグじゃん。知らんな。マジで聞いたら絶対ハマるよ。分かった分かった、聞いとくからお前ら早く来いよ。まあとりあえずもう少しで着くからちょっと待ってて。はいよ。はい、はい。暑い。マジ暑い今日。マジで暑いわ。マジ暑いわ。いや暑いわ。やばいね。暑いよ本当。いやっていうかさ、あいつら遅すぎだね。そうだよね。何してんのマジで本当に。ごめんごめん。めっちゃ遅いよ。めっちゃ遅れてたから。めっちゃ遅れてたからね。ああでもさ、俺ら今日久しぶりに集まったさ。ねえ。久しぶり。いやじゃまず一回話し合ってみよう。そうだね。あ、俺バーベキュー行きたい。あーあーいいね。肉食べいいよね。なんでもね、俺ジェットコースター乗りたいんだよね。だから遊園地行きたい。うわあそれもね。そこはあえて山ってのが熱いけど。山。でもやっぱ海じゃね。ああ海いいね。待って海ってやったら車だしじゃん。俺運転したくないよ。テンション上げるためにみんなで一曲歌っちゃう？いいね。何歌う？やっぱ夏といえばあの曲じゃない？あのね。声出しゃ渡すでこの会場せよ。
さあみんなで声出せ、よくかりすぎー、走りがなくていいことにあって、楽しみな分だけ変わらないようで、真面目な日々で使っていくね、人に遅れてまた損する、バズバズって手を叩くそのまんまに、みんな隠れしている笑顔を見に、きっと最後に僕も楽しみに行こう。やっぱ山はなかったね。